週間予報、北海道から東海です。太平洋側は晴れ間のある日が多いでしょう。日本海側は雪や雨の日が多くなりそうです。近畿から南西諸島です。西日本は太平洋側を中心に晴れる日が多いでしょう。南西諸島は曇りや雨の日が多い見込みです。 BS ニュースをお伝えしました。まもなく11時になります。I asked the Chinese government, where is my brother? My sister, who you had abducted 5 months ago. I need to know if she's alive or not. My mother was taken away by Chinese authorities to a concentration camp. When you look at the satellite photos, it's haunting.Over and over again, these enormous compounds. I think you might see this as a shame, just a shame, but you never know, it might be your person. You are in the city, like the Chinese water drop, it will have all your information. And what do you think of your friend? I think people think of human beings as dead.そう、お願い、もしも連携って。この悲痛な声はほんの一例にすぎません。この山々の向こう、どこかにある収容施設で密かに録音されました。Ayalım bilen haberleşme gele. Yani iki yıl bu git vardı. Kare wa Saderden, Kazakistan'ı sündeymez. Sımano Muyassar'ı wa, Çuguk'u ni sümü lioşin wo tazneta say ni, Çuguk seyfu ga kyoiku kunlen senta to yobu şisets ni, şuyou sareta to mirareteymez. 3人の子供たちは、もう2年以上母の帰りを待っています。拘束された直後、ムヤッサルは収容施設らしき場所から短い動画を密かに送信しました。家族へのメッセージも録音されていました。スクルパラーがシカランウザンラサンラ、カザフスタンでウイグル族の人権活動に取り組むサデルデンは、妻の情報を求めて中国との国境地帯に向かいます。携帯電話のカメラで目立たないよう撮影しました。マガナナネゲリゲットクタイナのシムカスワルテレフォンソースカンダルワレッツワルトワンダル。中国の知人に電話するには中国のSIMカードが欠かせません。国外の番号からの通話は当局に盗聴される可能性があります。
Уэй! Ахана Ахуанла! 妻を知る人に連絡がつきました。どうぞ、マンセドルデン。ウィシュミヤサルラムスティスクマパムラ。中国の監視システムが特定の単語に反応するため暗号を使って話します。ミヤサルチョ。ああ、まあ、チクシノン、アニメスヨークマオクシノプトリシノン。カウレ。ウェイ。ウェイ。勉強とは施設への収容を意味します。そう、ヒチカンダクブルナーシンプシェンドミルクタシュエットウズコクトガルコクスウズゲリゲイシアンノトルド。国境の向こう側は中国の新疆ウイグル自治区です。イスラム教徒のウイグル族が多く住んでいます。彼らは固有の文化や言語を守って暮らしてきました。今カザフスタンのウイグル族が中国の親戚を訪ねるのは危険です。拘束される恐れがあるのです。新疆ウイグル自治区では自由な取材が不可能です。残された手段は隠し撮りです。ウイグル族は監視のもとにあり、外国人は妨害を受けます。比較的自由に撮影できるのは漢族の中国人だけ。そしてついに危険を承知の上でこの撮影を引き受けるという協力者を見つけました。危険を犯しても取材しなければなりません。これを世界中に伝えることが重要です。この番組では彼をリーと呼びます。リーは漢族の中国人ですが、それでも捕まれば長い間投獄される恐れがあります。噂によると現地はかなり深刻な状況で、人々の人権が守られていないようです。ウイグル族の運命は2012年に習近平指導部が発足すると大きく変わり始めました。現在は国家主席の任期が撤廃され、習近平国家主席は無期限の続投が可能になっています。2012年に誕生した習近平指導部は言論統制を強化しました。以前に比べ異議を唱えることが難しくなりました。新疆ウイグル自治区は中国の省や自治区の中で最も面積が大きく、人口は2200万人を超えています。そのおよそ半数がウイグル族で、次に漢族が続きます。飛行機が自治区の中心都市ウルムチに着陸。リーがこの地域に入るのは初めてのことです。とても奇妙な場所でした。道路にはたくさんの監視カメラ。強い緊張感を覚えました。どこにいても警察の存在を感じます。リーは
実業家を装って取材を始めました。休暇を利用してビジネスチャンスを探りに来たという設定です。撮影禁止の場所が多く、特に警察関係の映像は手早くカメラに収める必要がありました。市民の生の声を知るため収録していることを相手には告げません。地元に住む漢族の男性にウルムチを案内してもらいます。ここ数年の間で何千もの交番が設置されました。街中にはいくつもの検問所が。リーは密かにカメラを回します。私たちのような漢族の人間であればセキュリティゲートを自由に通過することができます。でもウイグル族は厳しいチェックを受けます。 ID カードや所持品を機械に通すことを義務付けられているんです。中国政府は長年漢族に新疆ウイグル自治区への移住を奨励してきました。差別はないとされていますが、ウイグル族の多くは漢族との格差を感じています。漢族のタクシー運転手との会話からは漢族とウイグル族との関係が垣間見えました。2009年、2名のウイグル族が殺された事件をきっかけに、ウルムチでは抗議デモが発生。それが大規模な暴動に拡大しました。およそ200人が死亡、その多くが漢族でした。暴動とその後の厳しい警察の取り締まりなどで、多くのウイグル族も死亡し、数千人が拘束されました。この事件が歴史の転換点になりました。漢族のウイグル族に対するイメージが劇的に変わったのです。2016年、習主席は切り札を送り込みます。チベット自治区で辣腕を振るった陳全国氏です。陳書記は治安対策を強化し、ウイグル族への締め付けが強まりました。潜入取材を続けるリーが地元の党幹部との接触に成功しました。自治区で公安部門を統括している一人です。陳書記率いる地元政府で働くこの幹部は驚くほど率直に語ってくれました。彼女はグリチラ、ドイツに住むウイグル族の女性です。1年半前、妹から恐ろしいボイスメッセージを受け取りました。
kaçıncı dur kendi anladı mı? Ben şu kadar gel kulağına. Bunlarda uzak tuş görmüş var geldi yine aldınız. Türkiye'nin adem bakken şu ne kadar kulağına. 妹のグリギナはマレーシアに住んでいましたが、新疆ウイグル自治区に残る両親との連絡が途絶えたため帰国することにしました。şu ketkenlikken biz deyiş bağan toq her hafta bir qetim baş suratını almaştırgan bolgan dey sanlım özün sağ selamet turup atqan dey manga yetkizmey isti ama tuyuqsızlam 2018 birinci ayda sanımın akıtam sürdü bir karanlık öyde, yerim karanlık gevde. Şunu bile ben sanımın üzeşik başladım. Grigira wa kokyo no yujin kara imoto ga shuyo shisetsu ni iru to tsugerare mashita. Çünkü en ağır 47 sekundlik ketini şu 26. sıra. Özümge təsəli tapmam. Amma könlüm bək yerim oldu. Onaji koro, kaygayde kurasu ooku no uyguru zoku ga kokyo no shinzoku to renraku ga torenaku narimashita. ウルムチで行方不明者の話を聞こうとしましたが、人々は怯えて口を開きませんでした。ようやく英語を話すウイグル族の男性に取材ができました。男性は両親が施設に収容されていると言います。こうした政策の始まりは2014年。この年に習近平主席は就任後初めて新疆ウイグル自治区を視察しました。視察を終えウルムチを立った当日に爆発事件が発生。その数週間後の事件と合わせて数十名が死亡したのです。死者負傷者の多くが漢族でした。習近平氏はこれを自分自身への攻撃だと感じたのでしょう。そしてウイグル族の問題は放っておいてはダメで対処が必要だと考えたのだと思います。この前年の2013年も北京の天安門付近など各地でウイグル族が関わったとされる事件が続きました。政府は分離独立を目指す勢力の犯行だなどと非難しました。暴力に走ったのは一握りのウイグル族です。しかし習政権は自治区のイスラム教徒全てをテロリスト予備軍として扱うことを決めたようでした。政府は市民を点数で評価します。安全な人物は100点、そこから条件によって10点ずつ引いていきます。例えばこんな条件です。ウイグル族である、15歳から55歳だ、
イスラム教の知識がある。日常的に祈る。外国に親族がいる。パスポートを持っている。すぐに政府は安全でないとみなされる人物が非常に多いと気づきました。そこで収容施設を建て始めました。中国政府は当初施設の存在を認めませんでした。しかし1年の間に刑務所のような建物が大量に作られていることが衛星画像によって明らかになったのです。これは建設中の収容施設とみられる建物の映像です。施設は1200箇所にも上るとみられています。リーはウイグル族のタクシー運転手から話を聞きました。100万人は自治区のウイグル族の1割近くとなります。政府は否定しますが、もっと多いと考える欧米の研究者もいます。収容施設の中がどうなっているか、自治区の中で話を聞くのは不可能です。カザフスタンを訪れた私たちは、収容された経験を持つ2人のカザフ族の女性から施設の実態を聞くことができました。En basitçe YouTube'da, ilk gün caminin telefonunda WhatsApp buldum işte o. Çünkü siyahtısın bu ayda, özünde düşünmeysin her bir gün sonuç. Sol, kaşan çıkan menajerden, kıyaldaydın o solda, kaşan çıkıp ediyemiz. Yatakta da kameralar, beş yerden ауда айланып тұратын. Класстың ішінде де камера бар. Жан-жағының бәрі тор. Екі-ақ минут отырамыз. Екі минуттан асып кетпей басымызға төк таяқпен ұрады. Ұрып кетіп, соғып кетіп, айғайлап. Ай, ол жердегі адам тұрып күрсін болып жүрдік. Енді ол жерде жаңағы жынданып кеткен бір әйел болды, ұйғыр әйел. Мен өз басым 24 сағат қатты орындықта екіріп отырдым ғой. Бір сонда 24 сағат орындықта отырғанда бір рет қана қайнақ су беріп қояды. Қалған уақытта отырасың, сол дәретін соның ішінде болады. Көп адамның қатты тәсір етті, көп адамның тәсір етті. Ол қыздар емес, жігіттердің өзі өліп алуға дейін барды, өзіне өз қол жұмсағандар да болды ол жерде. Синьцзяо ұйғыр зі чику нива, лёшин га шуйо шисецни окуралета кодомо тачи мо иру ёу дес. Коно шашин ва соу шита кодомо но тамени цукуралета ёуику шисец то мирарэру башо о сацуэ шита моно дес. Шуйо шисец но сонзай сура фитэй штейта 中国政府は2019年の1月、一部の施設に欧米メディアを招待しました。通過一段時間的探索实践、职业技能教育培训工作取得了明显的成效，得到了学员家属和社会各界的好评。取材のために選ばれた施設ですが、記者には政府の役人がぴったりと張り付いていました。在职业技能教育培训中心，学员学习的主要内容是国家通用语言文字、法律知识和职业技能。而学习国家通用语言。中国のテレビは人民を助けるための教育センターとして放送しました。
遵纪守法的公民。然后政府及时发现了我，救我，给我一次改过自新的机会，我非常感谢。我会用自己的实际行动来证明感恩之心。グリジラは妹を待ち続けていました。もう1年半が経ちました。Ben öyleyim. Hasan'ın kanı çiğde vatkandı. Psikolojisi bozup sarılıp kalmadı. Sanırım şüncelik bir kayser bir kız vardı. Hem ondan daha akçilikler çiğdeyip duramayan bir kız vardı. Şüncelik bir tesalet kike kaldım. 21. asırda hem de bir sekund minutla içinde gören edilen öğütü görümde görünmeyi.100万人以上が施設にいると見られていますが、いつ解放されるのかは誰にも分かりません。施設の外にいる人々もまた標的となっています。世界に変化をもたらす中国の先進技術、彼らはその実験対象となっているのです。数年でウルムチは中国でも指折りのハイテクの拠点に発展しました。習近平主席は中国の未来に大きな野望を持っています。中華民族伟大复兴の巨轮正在乘风破浪前进，向着建设世界科技强国的伟大目标奋勇前进。現在およそ1400社のハイテク企業が新疆ウイグル自治区に集まっています。その理由を探りました。新疆ウイグル自治区のデジタル監視システムに関わっていた一人のエンジニアに話を聞くことができました。对于中国人是本身脑子里有个烂尾，因此上面是个 bit cat， 不过呢，但这些工人都吃香的，吃香的是哪个干的？我不要那些人去处理他那啥，我认得跟卡梅拉一样的是看到的人吧？Şimdi de bütün kimlik yakında yer bağlatacak bütün kimlik tizimi duruyor. Hatta çoğun şantanlık görüntü mesela sol sarayda kırış bulan bu küçük bir de en küçük bir olsa izin şov küsü kırıştın da tek mesela korasa kırıştın kimlik sürk yapabilirdi. Çoğun cemaat harfli bölgelerine mulazim etrafa topluyordu. Uygur 族の居住地域は巨大な実験場と化していました。政府がデータの収集を始めたのは2017年、あらゆる技術に活用しています。ダレン・バイラーはウイグル文化の研究者、新疆ウイグル自治区に数年間暮らしていました。当局は自治区の住民全員に警察署でデータを登録するよう呼びかけました。 DNA や血液のサンプル、指紋などはもちろん、マイクに向かって喋らせて音声パターンを採取したり、顔のスキャンも行います。現地では民族間で親戚のような付き合いをさせる活動も進められています。当局がウイグル族の家庭に漢族を親戚として割り当て、泊まりがけで訪問させるのです。现在这个新疆在搞这个民族团结这一块嘛，民族团结一家亲这一块，这样的他呢也是我们家的这个结亲对象。当局が親戚として送り込んだ漢族の訪問者たち、実態はスパイだと見られています。この親戚たちは監視対象となる人々の経歴などを示す情報を集めてデータベースに入力するのです。
またウイグル族の住宅の多くは識別コードを使って個別にマークされていました。定期的に警察官がやってきてコードをスキャンします。するとスマートフォンに居住者のデータが表示されるのです。警察官はデータにない人物が住んでいないか確認します。調べるのは家庭内のことだけではありません。各所にある交番ではスマートフォンのチェックが行われています。今やウイグル族はスマートフォンにコンテンツの監視用アプリをインストールするよう求められています。地元の警察によって開発されたさまざまなアプリが実用化され、日常生活に対する今までにないレベルでの介入が行われています。新疆ウイグル自治区での政府の活動を技術面で支える代表的な企業の一つがリアンテクノロジー社です。 In Xinjiang Autonomous Region, Lian assists communication operators to jointly build information society bases on fifth generation. 当局による万全な監視体制の構築にリアンの協力は欠かせません。取材を続けるリーは技術に関心を持つ実業家を装ってリアン社の幹部に面会しました。您看到就是每一条小路每一条街道它都会有摄像头，哪怕你只是一个小巷里面它分出有不同的方向它都会有摄像头，就是全基本上是全方位覆盖。所以说您可能看到觉得这个摄像头它只是一个摄像头，但是你其实不知道它可能就会被你的这个人，你在这儿摄像头下面走过去，它会有你所有的信息，包括它会对你的整个行为轨迹，包括你的面部表情，包括你的很多东西，它会进行震动。データの分析についてエンジニアの男性は、вчера я тоже сестим сюда, сестим сюда, он у меня как-то джидей, например. А вот этот джугля, а что он в бюджке, если он знает, то он хотел бы сказать, что он знает. Он дархал, там у вас хапсы в тарматлере, я именишко апырдам, а я ки, камахан апыр. 中国政府とハイテク企業の協力関係はそれだけにとどまりません。整个全国乃全世界，它现在整个安防这块，它有很多整非常成熟的这个解决方案，包括能够实际落地和应用的这样一些场景。其实安防我表面两个字，但是其实有怎么样的一些应用呢？
这个具体的不方便多说，因为这个很多安防这方面它是涉及到生命的，它是生命的。幹部が回答を避けたのはこの最新式のシステムに関することかもしれません。AI 人工知能を搭載したシステムが怪しげな動きを未然に察知しようとする。その結果あらゆる行動が監視されることになるのです。この地域は中国のハイテク企業が住民をコントロールするための新しい技術を披露する格好の場となっています。新疆ウイグル自治区に見られるような最新鋭の技術と厳しい取り締まりの組み合わせは世界中どこを探しても他には見つからないでしょう。 Exists. We should strengthen communication with relevant countries and attract more countries and regions to participate. グローバルな AI ビジネスは莫大な富をもたらします。中国のみならず世界で巨大なマーケットを生み出す可能性があるのです。Қандақ бұл бір қалықны бастыруш жолдың әркілікін чеккейдіңен бұл құралларын әміз әндіңе камера, итерайтуңыз системсі, ити қапин тәдік әндістікті Шинжан райында ұйғырларға кәңгі күлемді сынап қылып, оның қамчылықларыны толықлап мүкемелләштіріп, кетерлік тұстар қылды. 世界的な影響もありえます。今ここでは新しい形の統治が生まれようとしています。それは先進的な予測アルゴリズムで人々を監視し管理します。こうしたシステムが世界に輸出されれば自由や民主主義に著しい打撃を及ぼすことでしょう。監視システムを強化する政府の仕事を請け負うハイテク企業はリアン社だけではありません。世界各地に進出している中国の通信機器大手ファーウェイもまた新疆ウイグル自治区で活発に動いています。ファーウェイは地元の公安部門に技術サポートやデータベース管理などのサービスを提供しています。新疆ウイグル自治区の安定や安全に貢献した企業との評価も受けました。2019年の4月にはファーウェイがウルムチにおいて AI を活用した治安対策に関する事業契約を結んだと報じられました。今起きている問題についてリアンとファーウェイに問い合わせましたが回答はありませんでした。
政府がイスラム教徒への締め付けを戦略的に強める中で、ウイグル族の文化そのものが脅かされています。2週間潜入取材を続けてきたリー。最後に向かったのはウイグル文化の町カシュガルです。彼はモスクを訪ねました。モスクの中にイスラム教徒の姿がありませんでした。なぜモスクへ行かないのかと尋ねると、人々はこう答えました。トラブルに巻き込まれたくないと。ウイグル族の文化への破壊行為はエスカレートしているようです。カシュガルでは伝統的なウイグル族の住宅が取り壊されていました。政府の近代化プログラムの一環です。衛星画像にはさらに象徴的な破壊行為が。モスクなど少なくとも20カ所以上のイスラム教施設が一部あるいは完全に取り壊されているのです。私たちが中国政府に見解を問うと、こんな回答が返ってきました。ウイグル族への迫害というが事実無根である。現地でのテロ対策は信教の自由を守り、住民の人権を向上させるために行われている。対策は法にのっとったものだ。教育センターでは研修生の人権が保護され、休みも取得できる。虐待は厳しく禁じられている。対策は効果を上げ、新疆ウイグル自治区の治安は大きく改善した。全ての民族が融和し安心して暮らしている。ウイグル族などイスラム教徒の次世代は絶え間ない圧力の下で育っていきます。中国政府はウイグル族の社会を結びつけてきたものを壊しています。子供たちを伝統文化から切り離し、模範的な中国市民に仕立て上げる狙いのようです。ウイグル族の子供たちは教室で自分たちの言語や文化を学ぶ機会を奪われつつあるようです。かつて習主席が訪問した小学校です。映像では生徒たちが嬉しそうに語っています。習近平指導部の政策の結果、この子どもたちの親や親族の多くが施設に収容されている可能性があります。グリジラの妹グリギナや、サデルデンの妻ムヤッサル、その他数多くの家族が再会を待ち続けているのです。
かつて